こんにちは、吉谷さん。ベーシックインカムについてね、回答ありがとうございました。まあ、吉谷さんらしい回答だなと思いまして、私はね、ベーシックインカムが導入されても、吉谷さんと同じように自分の暮らしが変わるとは思えないんですよ。まあ、というのが、今私ベーシックインカムで暮らしているようなもんなんですよね。40から、おおむね45歳までに活動した、その結果がずっと私のね、この今隠居生活っていうのを維持してくれてると思ったら、多分ね、このまんま自分に興味とか好奇心があることを発信している限り、大きく人生はぶれないんだろうなと思うんですよ。でね、ドラえもんとか宇宙戦艦ヤマトの例、宇宙戦艦じゃない、銀河鉄道999の例で、人はやることがなくなったら、不法に走ったりとか不道徳になるっていう風なね、そんなシーンがありました。これ私もよく覚えてるんですよ。吉田さん以上に私、銀河鉄道999大好きですからね。吉田さんも好きかもしれませんけども、私はね、やっぱり銀河鉄道999の主人公、星野鉄郎っていうね、名前が同じなんで、すごく親しみがあるところもあったり、やっぱり銀河鉄道999とか宇宙戦艦ヤマトのね、松本零士さんの世界観って好きなんですよね。それでね、本当にやることがなくなったらどうなるのかってことなんですよ。本当にね、人生が退屈だったら本当に苦痛なんだって言って自殺する機械化人間が、そのストーリーの中には出てくるんですよ。それはね、私もね、そうなっちゃうんだってびっくりだなと思った覚えが小学生の時にあります。ただですね、これね、別にこう本当に人類がやることがなくなって欲しいものが全て与えられるような世の中になったらどうなるかってことを考えた人が何人かいて、私もね、その方の論文を中学の時に早速読んだんですよ。何人もいたんですよね。それでどんな方が書いたのかもう忘れましたけども、すごくそこでね、恐ろしいというか、なるほどなっていうことが結構あったんですよ。2つありますね。1つはですね、何もしなくても良くなった世の中では、本当に何もしなくて自分の体を退化させて思考を退化させた人は消滅していなくなるらしいんですよ。でも何かしらの好奇心とか挑戦心とか義務感とか意欲がある人っていうのは、必ず自分なりに、やりたいこととか、人のためになることとか、それから誰かを引きつけることをね、やり続けて、結局社会はそういうふうな自発的にやる人だけで維持されるそうなんですよ。それがユートピアだって言われてましたね。それはね、私すごく納得できるところがあって、昨日カラオケバトルっていうのをたまたまね、私テレビで見たんですよ。堺正章さんがその司会をしてて、小学生とか中学生とか高校生がね、無名の方がこうカラオケで、ナンバーワンを目指すような大会ですけども、この小中高生っていうのはギャラのためにやってるのかなと思ったら、そうではないんですよね。でもプロでも何でもない普通のね、素人さんで、普通の小学生中学生がプロ顔負けのレベルの歌を歌って、多くの方を感動させて、ゴールデンタイムの2時間番組を何度も何度も高視聴率に招いてるんですよね。それこそ最近月9とかっていうドラマはないのかもしれませんけども、どんなドラマもバラエティも視聴率が取れない中、そういう風なね、素人さんが出てくる番組、ギャラでも関係なく、そういう風な番組が人気なんですよね。すごいなと思いましたね。だってプロでテレビを作ってもダメ、素人さんが出たら支持されるみたいな感じが起きてる時に、もうすでにね、お金のためにやってたりとか、責任感義務感ではなくって、自分の好奇心がある人だけが世の中を引っ張ってるなと思いますし、その好奇心に呼応する人がおそらくその番組を見てるんだろうなと思いますし、応援してるんだろうなと思いますし、自分も続けっていう風になるのかなと思ったんですよね。で、ベーシックインカムの話題を出したのは何でかっていうと、このベーシックインカムの回答の仕方によって、次のなんかフェーズの Q&A があるんですよね。で、私もそれまんまと引っかかっちゃったんですけども、次の質問教えてもらえなかったんですよ。吉田さんと同じ答えしたんですよね。関係ないですよと、僕は僕のやることをやるだけですって言ったら、次の質問もらえなかったんですよ。で、ほとんどの人がそうなるらしいんですよ。普通の考え方の人はそこで終わるらしいんですよね。ってことはやっぱり私もね、改めて普通なんだなと思って、通勤しているサラリーマンの方とかね、アルバイトに行かれてる方とか、それから専業主婦されてる方、いろんな方がいますけども、その中の一員だということらしいですよ。何も特別な人間でも何かを得たわけでもないというね、そんな最低が下ってしまってね、次の質問教えてもらえなかったというね、そんなオチがあるんですけども、でもそれも抜きにして、私は今どうしてもやらないといけないっ
ことがもうねないっていう状態になって5年になるんですけども、それでもねやっぱり好奇心の赴くままにやると、それがある人の問題解決になって、たまにはギャラがもらえたりとか、なんか贈り物がもらえたりね、感謝をされたりとか、なんか不思議だなと思うんですよ。私は自分の好奇心のままにやってるだけなんですよ。で、めんどくさいなと思うことは早く終わらせよう、解決しようと思うんですよ、うん、で、体がなまってきたら自動的に私は筋トレしたくなって、体鍛えてシュッとスリムになるしね。だから不思議ですよね。銀河鉄道39ではやることがなくなった人はどんどん怠惰になって、で、まあなんか争いを起こして終わってしまうみたいなことがありましたけども、うん、まさにそこは正解でですね、もう意欲を失った人って消えていくらしいですね。もうすでに女の子を口説くこともなく、その何サボるだけの人は遺伝子を残すこともなく消えていって終わりと。で、世の中には誰かのためになりたいという好奇心とかね、義務感とか正義感を持った人だけが生き残って、しかも協調性抜群で、自分をいろんな形に変容させることができるんで、トラブルもすぐ回避するとかね。で、どうですかね、今会社勤めしてる方のほとんどの方が行っても生産性を上げてないと。要するにその人が休んでも大丈夫なんですよね。で、一部の人がその会社とかサービスを維持して、ほとんどの人はそれにぶら下がって、本当はマイナスの生産性なのにそれが見えてこないんですよね。給料もらえちゃうし、同じように扱ってもらえるし、権利は保障されるし、飲み会には誘ってもらえるんで、ただ出世しないだけだよね。で、会社ってのは成長を続ける中でも会社の中で成長してない人もたくさんいると。どちらかというとそういう人の方が多いというね、こういう風な形なんですよ。世の中もそうです。世の中もじゃあテスラモータースみたいなね、電気自動車を開発したのは人類全員かって言ったら、ほとんどの人は何にもできてないんですよ。電気のデの字も理解してなくて、それこそコンデンサーとかね、 LSI とかっていう言葉でもよく説明できないし、わからないと。でも一部の人は通信網を開闢して、で、新しいテクノロジーで考えられないようなね、低コストの電気自動車作ってみたりとか、発電機を作ってみたりとか、都市を作ってみたりとかっていう、こういうふうなね、天才が生まれて、そういう人が作った中で、何もしない人、ただ消費する人だけが存在するというね。これはね、スーパードクター K っていうね、漫画の中でこれ出てきたことなんですけども、ほとんどの人はただ飯を食らって、ただ生まれて適当に恋愛をして家庭を作って死ぬだけと。世の中に何の役も立ってないと。だからそういう人間を抹殺していくんだっていうね、そんなクレイジーなドクターがいて、なんですかね、電線の中に人間をこうね、錯乱させるような電波を埋め込んで、その都市ごと抹殺させるみたいな計画をね、持ってたんですよね。まあ、これはパナウェーブ研究所っていうところがなんか似たようなことを言っていたような気がしますけども、世の中にはね、いろんなことを考える人がいるんだなと思いましたね。で、結論ね、ベーシックインカムがあったからといって自分の生産性をやめない人もいるんですよ。じゃあ堀江貴文さんがね、ベーシックインカムがあったからといってロケット開発やめるかとなんかね、好奇心がすごく強い人が世の中を引っ張っていって、それによってベーシックインカムがより強固なものになって、何もやらなくていい人はそのまんまその遺伝子を残すことなく消えていくんで、長い目で見るとね、中期長期的に見ると世の中に何も益をなさない人っていうのはなくなるそうなんですよ。いなくなるそうなんですよ。この説がね、人類抹殺計画とかね、人類改造計画みたいなね、そんなタイトルで出てたと思うんですよね。すごく面白いなと。なんせベーシックインカムは18世紀にまとめられたものでもありますんで、その前からありましたけどね。そういえば古代ファラオの時代っていうのもこれまでベーシックインカムが成立したらしいんですよ。奴隷制度ってありますけども、あれはちょっとね、今私たちが想像する奴隷とはちょっと違ってですね、無中って働かせるような奴隷じゃなくて、奴隷っていう身分らしいんですよ。権利らしいんですよ。で、奴隷っていうのは家族があって財産を相続することができて、奴隷が嫌だったら別の立場に変わることができて、兵士にもなるし裁判官にもなれるしって形だったんですよね。でも奴隷っていう階級はそんなに暗いものではなくって、じゃあ奴隷っていうポジションでみんなで楽しく暮らそうで、わははみたいらしいんですよね。で、やることがエジプトではなくなって、これ一つの説ですけどね、何にもやることなくなったんですよ。あまりにも豊かで、あまりにもベーシックインカムみたいなものが整っちゃったんで、定期的に食料は納品されるし、で問題は解決するしって感じで、何にもやることがなくなったんですよ。
あの古代エジプトの時代の人ってもう5000数百年前ですけどね、やることがなくなって何をしたかってことがその5000数百年前の文献にあったらしいんですけども、なんとね、古代エジプトの人だから5000年前のエジプトの人じゃないですよ、もっともっと前の10万年前とも言われている古代エジプトの人はあんまりにもね、あの都市整備とそのベーシックインカムみたいな誰も困らない国づくりが王様ファラオによってできちゃったんで、何をしたかっていうと、やることがないからピラミッドでも作ろうかみたいな感じでわざわざ石を運びたい人が運んで、計画都市計画をしたい人がピラミッドの設計図を作ってですね、石を切り出したい人が切り出してって感じで、役割と分担がバランスができて、である人が石をこうやってね怪我してできなくなったら、なぜか一人でに、あ、なんか自分やってみようかなっていうような好奇心がある人が出てきてまでやるとかね、である人が意欲を失ったら、あ、だったら変わりますよって感じで、誰に押し付けられてもなく自発的な行動で役割がやっぱり埋まっていってね、うん、ピラミッドって完成したらしいんですよ。だから誰が作ったかわからない、王様ですら指示したわけでもないらしいんですよ。なんとなくできていて、あ、すごいなと、我が国の民ってのはこんなもの作れるんだ、いや称賛に値するなって感じで、じゃあすごいなってことでもう皆さんにねこうやってご褒美あげるという、ありがとうありがとうってご褒美あげると、で、いやいらないですよ、これは自分たちが好きでやってるんですから、まあでももらっとこうか、もらったから家族に、はい、奥さんにあげるとか言って、奥さんはきらびやかな、宝石をつけてね、ありがとうみたいな、おいしいもの食べて子供たちと幸せに暮らすと、で幸せに暮らしてると、なんか暇だからなんか歌でも歌おうかなと思ったらエンターテインメントができるみたいなね、こんなことで誰に求められてでもなくベーシックインカムってのは昔からあったというねそんなことらしいんですけどね、そういうふうなね、いろんな研究をしてると、ベーシックインカムって人がサボる制度じゃなくて、より自分の内側を見る制度なんだなと思ったんですよ。なんせ嫌なことを強制的にやるっていう概念がなくなるのがベーシックインカムなんでね。だからビジネス好きな人はどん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 ビジネスすると、で今だったら情報商材作るのが好きな人はどんどん作ると、で情報商材が買うのが好きな人はどんどん買うんですよ、ね、情報商材、吉田さんもお分かりだと思うんですけども、情報商材買う人でまあやる人なんていないわけですよ。でも繰り返し買うでしょ。だからあれはね、情報商材買うのが好きなんですよ。本当にこの暮らしから脱出したいとか、一発当てたいとかね、貧乏からもうおさらばしたいっていう風な思いもあるでしょうけども、大半は本気でそんなこと思ってなくて、はい、商品買った、万歳、次の商品はないかな、あ、これだ、買った、万歳、お金失った、万歳みたいな感じで、なんかよくわかんないことやってるように見える時もありますね。うん、暗号通貨に繰り返し繰り返しお金使う人も、結局暗号通貨にお金を使ったって自分が好きだから繰り返していて、なぜかまたお金がもたらされるからやるとかね、なぜかまた借金ができるわけだからやるみたいな感じで、自分の好奇心が借金をするとか、自分の好奇心がいらないものを買うってところにずっと向いちゃってるんですよね。それによってアイデンティティが保たれてるとしたら、人間ってね、ほんととかくね、効率の悪いことを信じてやってたりとか、やる意味のないことをずっとやってたりとかするんですよ。うん、で今回の動画のまあ、まとめになりますけども、人間は無意味なことばかりやってそこに意味を見出す人間なんだろうなと思うんですよね。パーシングをやったりとかね、お酒を飲んだりとか、なんかそんなん全く意味なくって、そんなことやめてもいいんじゃないのって言われますけども、その無駄なことってじゃあ何だったって話ですね。無駄なことって、全部無駄なんですよね。おしゃれも無駄、それから野球も無駄、釣りも無駄、漫画を読むのも無駄、全部無駄。そんなこと言っちゃうと、じゃあ生まれてから死ぬまでやることがないってことになっちゃいますんで、別にね、ニートしたい人はニートすればいいし、ニートを支えたい人はニートを支えればいいし、歌ってみたやりたい人は歌ってみたやればいいし、投げ銭したい人は投げ銭すればいいしっていう感じで、だんだんね、その歌ってみたでも誰も見てくれないと興味がなくなってやらなくなるんですよね。踊ってみたでも踊ってみたやって誰も称賛してくれないと、なんか興味がなくなってやめて別のことやるんですよね。そういう感じでマーケットって本能ってバランスよくできてるんだなと。ベーシックインカムができて本当にやることがなくていいなっていう関係になると、そういう人たちはなんか自然に消滅するというね、そんな感じでございました。まだまだね、これについてはね、ものすごく面白かったので、私小学生の頃からそのベーシックインカムってものが、ベーシックインカムって言葉はね、なんか最近思い出したんですけども、なんか誰も働かなくなる、誰にも義務が課されなくなると、人類は次のステージに進む、開花するっていうふうに言われてましたね。私もそう思います。本当に漫画が好きな人はね、生活費を稼ぐことなく漫画だけ描いていられるから、全体的な漫画のスキルが上がるという、ね、そんな感じなのかなと思っちゃいましたけどね。今でもね、埋もれた才能っていっぱいあるんだろうな。借金を返さないといけないから無理やりダブルワークで働いて、本来その人が一番能力を発揮できるものを一生涯かけても差してもらえないみたいなね、
そんなこともあるんだろうなと思っちゃいましたね。では、いってらっしゃい。